こんにちは。ゼロから行政書士第26回です。前回まで行政事件訴訟法を学んできました。今日からは国家賠償法に進んでいきます。テーマは1条の公権力の行使に基づく責任です。違法な行政活動で受けた損害をどう救うかを学びます。技術式でも問われやすい大切な分野です。肩の力を抜いて一緒に理解していきましょう。まず、今日学ぶ内容を整理します。一つ目は、一条一項が定める賠償の要件です。二つ目は、責任を負うのは誰かという点です。三つ目は、公務員個人の責任と国の求償権です。条文に沿って順番にて稲々に見ていきます。国家賠償は言葉を正確に覚えることが大切です。それでは早速始めましょう。はじめに国家賠償の意味を確認しましょう。国家賠償とは違法な公務による損害を救う制度です。受けた損害を金銭の賠償によって回復させます。違法な公務は出させれるだけでなく、手伝われる必要があります。国の活動で不利益を受けても、泣き寝入りは許されません。憲法17条は国への賠償請求権を保障しています。これを具体化した法律が国家賠償法です。とても短い全6条の法律です。その中でも1条と2条が試験の中心になります。次に国家賠償法の全体像を見ましょう。賠償責任の柱は1条と2条の2つです。1条は公権力の行使に基づく責任を定めます。2条は道路や河川など映像物の責任です。この2つは要件が大きく異なります。2条は次回に詳しく学びます。今日はその中心である1条を見ていきます。1条1項の要件を表で整理しましょう。賠償が認められるにはいくつかの要件が必要です。まず、公権力の行使にあたる公務員の行為であることです。その公務員が職務を行うについて損害を与えたことです。そして、故意要は過失があったことが必要です。さらに、その行為が違法で損害が生じたことです。これらは条文の文言から導かれる要件です。一つずつ詳しく見ていきましょう。まず、公権力の行使という要件です。ここでの公権力は広い意味に理解されています。命令や許可などの権力的な作用はもちろんです。さらに、公立学校の教育活動なども含まれます。権限を使わなかった不作為が問われることもあります。一方で、物の売買のような経済作用は除かれます。また、映像物の可視は2条の問題となります。この広い理解が被害者の救済につながります。次に、職務を行うについてという要件です。判例は外形を標準にして判断します。外から見て職務の外形があれば足りるという考え方です。公務員が本当は私利のためであっても構いません。たとえ悪い目的でも外形が職務なら責任が生じます。これを外形標準説と呼びます。被害者を保護し、外観への信頼を守るためです。なお、公務を委ねられた私人も公務員にあたり得ます。続いて、故意過失と違法の要件です。国家賠償法1条は民法の不法行為の督促にあたります。まず、公務員に故意過失が必要です。過失とは注意義務を怠ったことを言います。次にその行為が違法であることが求められます。そして違法な行為によって損害が生じたことです。これらが揃って初めて賠償が認められます。では、賠償するのは誰でしょうか。責任を負うのは国公共団体です。加害した公務員本人ではない点に注意しましょう。
通説は公務員に代わって国が責任を負うと考えます。これを大責任説と呼びます。自己責任説もありますが、通説は大責任説です。被害者は視力のある国などに請求できるのです。大切なのは公務員個人の責任です。判例によれば、加害公務員は個人として責任を負いません。被害者は公務員個人を直接訴えることはできません。請求できる相手は国やは公共団体だけです。これは公務員が萎縮しないための配慮です。この結論は判例の立場として定着しています。試験でよく問われる重要なポイントです。次に国の求償権を学びます。空償とは立て替えた分を後から取り戻すことです。国や公共団体が被害者に賠償した後の話です。その公務員に支払った分を求償できます。ただし、いつでもできるわけではありません。起訴できるのは故意は重大な過失の時だけです。軽い過失にとどまるときは求償できません。軽い過失まで負わせると職務が萎縮するためです。ここまでのポイントを表で整理しましょう。賠償責任を負うのは国やは公共団体でした。加害公務員は被害者に直接の責任を負いません。国が賠償できるのは故意は重過失の時だけです。軽い過失の時は求償できないのでしたね。この3点をセットで覚えておきましょう。一条の判断の流れを順番に整理しましょう。まず、公権力の行使にあたる公務員の行為かを見ます。次に、職務を行うについてなされたかを確かめます。そして、故意は過失で違法に損害を与えたかです。これらが揃えば要件を満たします。その時は国やは公共団体が賠償責任を負います。この流れを事例問題でも思い出してください。ここで今日のクイズです。国家賠償法1条についての問題です。正しい内容はどれでしょうか？ A は公務員個人も被害者に責任を負うという内容です。B は軽い過失でも公務員に中傷できるという内容です。C は賠償するのは国やは公共団体であるという内容です。少し考えてみてください。正解は C です。A は追わず、B は故意、要は重過失の時だけでしたね。今日のまとめです。1条は公権力の行使に基づく責任を定めていました。要件は公権力の行使や故意過失、違法などでした。賠償責任を負うのは国やは公共団体でした。加害公務員は被害者に直接の責任を負いません。国の賠償は故意要は重過失の時に限られました。要件と責任の主体を正確に整理しておきましょう。細かい判例はテキストで確認しておきましょう。ここまで1条の責任について学びました。次回は国家賠償法の2条に進みます。テーマは公の映像物の設置管理の可視です。道路や河川の管理に問題があった場合の責任です。1条とは違い、過失を必要としない点が特徴です。国家賠償法は2つの条文をセットで理解しましょう。高評価とチャンネル登録でこれからも一緒に頑張りましょう。